皆さんこんばんは。こんばんは。今日は初めましての方はほとんどなので、私のりこと申します。どうぞよろしくお願いします。今日はいろんな人と一緒にやりたいと思います。では行きますよ。いろんな人。いろんな人。そんなおで。はい。来たらいいからね。はい。散歩道に行きますよ。ワン。あ、違うな。ワン。ワン。その前にさ、はい、ちょっとみんなに良いはいいかなとか聞いて。あ、良いはいいかな。ワン。はい。ワン。ワン。わかりました。行くぞ。行くぞ。はい。ワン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 。Yeah.
では続きまして、梅雨時期ですけど、まあ、この梅雨明けたらね、暑い夏がやってまいります。もうすでに暑いか、まあ、あの1年10年あの夏のキャンペーンをやってまして、今日ね雑草取りしたんだけどね、もう汗だく、夏が来る、まあ、少し夏が来る、はいはいはい、thank you.
して行きますよ、うん、梅雨の時だけどなかなかあれよね僕ね梅干しつけてるんですよ早く梅雨が明けたらねそうなんですよ違う話です全然違う話とかだからちょっと次ちょっとハンドメイクで、はい、梅雨の件だからねっていうのを言いたかったのは、うん、梅雨時だけど雨なかなかこうザーって降ってザーって止むあザーって止むって言わないかねなかなか梅雨あなたすごい晴れ女でそうなんですとか言っちゃってもう異常なほど晴れ女で、でもね明日からすごいですよきっとあそうなんだよね、うん、だから雨台風そうそうそう台風が来てるからちょっと直撃いやちょっとかすむ感じかすめる感じかなだけどね皆さんね日曜日だからねイベントとかあるかもしれないですけどねぜひ注意をしていただきたいと思います次は傘
作家さんで ね, ねこちらにいらっしゃる方が作詞作曲で、ね、はい、こちらの、あ、そうそうそう今日は、ギター一郎十六さん、イエイ、今の後ろにいらっしゃる方はキャサリンです。キャサリン、そしてワミンの娘さんワミンマカショウ、マカショウのタミさん、イエーイ、タミさん、はい、そして私、あの横須賀出身で横浜出身で会社員をしながら音楽活動しています、なんで真似しないで、よろしくお願いします。じゃあ、これで登場かな。これ、うん、これ、うん、歩こう、歩こうやって、うん、数時間、うん、ちょっと分かんない、うん、え、時間何分あれ、今45、あ、45、45、はいはい、はい、はいはいはい、したらば、次はこれで最後の曲とさせていただきたいと思います。え、大丈夫、まあ短いからね。では、歩こうという曲を、コロナがどっか行っちまったら、どっか行っちまったらだって、そこっぽくなっちゃったみんなでね、手をつないで歩こうっていう、ね、曲を作りました。私、この間、なんだ、血液検査して抗体調べてもらったら陰性です。だから、コロナは抗体できてない、できてないってことで、私は白です。危ない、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 うん、では、いきますよ、皆さん、準備はいいですか、うん、はい、あ、ワン、ワン、ツー、スリー、ヘイ。Thank you.
してみた。すいません。では最後に短い、本当にあ、すいません、本当に本当に短い曲でお休みの歌を。今これから今日は全部あのこの間5月の5日に子供の日、あの大人が唯一子供に戻れる日なんですけど勝手に決めました。その日にあの CD を3年越しで CD を作りました。今入ってる曲全部、あと1曲あったね、何だったっけな、お守りソングだ。もしご興味のある方はぜひぜひお声かけください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。では見上げたら空にはまんまるお月様で終わりにしたいと思います。うん、おー、びっくりした。ありがとうございました。